到着しましたら、まずは降りるお客様優先でお願いします。はい、お待たせしました。発車いたします。
後3歳までにお参りしますと生涯の災難に遭わないとも言われております。またこの7月31日未明には千日参りがございます。この日にお参りしますと千日分のご利益があるとも言われております。海抜が今日約24メーターとね、比叡山より少しね、高いがタコさんでございました。あと15ほどでトロッコの補助教育に到着いたします。補助教育に到着しております。降りられるお客様いらっしゃいませんか。それではすぐの発車です。ドア閉まります。ご注意ください。駅の中ほどにかかっておりますね。この吊り橋を渡られて右方面に行かれますと京滝高上のハイキングコース、また左方面行かれますと湯戸の里水を渡る感じのコースでございます。お待たせをいたしました。電車駅にお話しまいります。
の山が現地の嵐山です。あとは桜井市のね、着陸紅葉とより嵐山です。また山の中腹にね、見えてもちょっと羽の垂れ幕の建物が大閣設置をしております。またお寺の庭からは京都市内をね、一望することもできます。はい、あと1分少々でトロッコの嵐山駅に到着いたします。トロッコの嵐山駅はホームが短いため、後ろ寄りの1号車、2号車はドアが開きません。嵐山駅の以外のお客様は恐れ入りますが、前寄りの3号車、4号車、5号車の左側のドアが開きます。トロッコの嵐山駅に到着いたします。ありがとうございました。気をつけてお帰りください。はい、大変お待たせをいたしました。次は終点トロッコ佐賀駅。約3分でね、到着をいたします。終点までは JR 線、JR 佐賀の本線を走ります。列車は6号にあります。